こんにちは、くにおです。今日はハロプロだけにとどまらない、音楽の広がり、魅力、そういったところを少しご紹介できればと思います。なんで音楽というところにこんなに集中している、そんな話をするのかというと、僕自体が松浦あやちゃんという女の子、この子のデビューと同時にハロプロが好きになったんですね。そして彼女を一番最初に見たのは、本当は美少女日記だったんですけれども、ドッキドキラブメールのビデオを見た時に同じ子だと気づきませんでした。不思議ですね。僕にその時の知識がなかったというのもあるんですけれども、多分一番は彼女の多様性というところだった気がします。多様性とは何なんだろう。声と表情と曲に入った時の言葉のノリが全部物語の中に入っていて、松浦亜弥という存在がすごく見えなくなるところな気がしています。例えばデビュー曲のドキドキラブメール、セカンドシングルのトロピカール恋している、そして3枚目のラブ涙色、この3曲だけでもとてもよくわかるんですけれども、当時14歳から15歳にかけての彼女がなぜこのような3曲を、それも主人公が急速に成長しているという言い方もあるけれども、それに足並みを合わせ、むしろ僕が作曲家であったりプロデューサーであったら、その速度をはるかに超えるような表現力を手にしてしまう。これは僕は曲によるマジックというのもあると思っています。今紹介した3曲というのはハロプロの長い歴史の中でもものすごく優秀な3曲。ここに4枚目100回のキスを入れようよという気持ちも当然ありますけれども、例えでちょっと3を使っていくことをしたいなと思っているので、もう少し聞いてください。そしてなぜこの3曲が優秀かというと、1つ目の1枚目のドキドキラブメールはとても明るい曲なんですね。で、明るさというのはいくつか種類があるんですけれども、ウヒャヒャっていう、なんか、バカなっておかしいか、少し弾けてる明るさとかではなくて、すごくこの溜めてきて楽しみなところに、この辺が楽しみのトップだとしたら、まだこの辺の楽しさなんだよっていうところをこう弾ませながら頂点に行かないような、すごくそういう魅力にあふれた曲が僕はドキドキラブメールだと思っています。この解説はドキドキラブメールだけでもう少しやりたいぐらいなんですけれども、まずはじゃあ次のトロピカル恋しているに表現を、話を移したいと思います。トロピカール恋しているは、僕は考え方が2つあると思っていて、1つは、前者のドッキドキラブメールから、先ほども言いましたけれども物語がつながっているよという考え方、これもまあ合ってると思います。そう感じます。ですけれども、トロピカール恋しているってあの曲の中で、もう完結している部分もたくさんあるんです。で、その完結してる楽しさというのに、一度もうビデオも見てもらいたいですし、曲も聴いてみてもらえばすぐわかるんですけれども、これが先ほどのドキドキラブメールが松浦彩ちゃんの、あと曲の楽しさっていうのをこうボルテージを上げすぎずこうバウンドしていた感じだとしたら、トロピカル恋してるっていうのは実は参加型で楽しめるような要素がたくさんある気がしていまして、で、これがものすごいんです。ハローの曲にたくさんに言えることなんですけれども、本当にすごい。もう
一晩中喋れる、この2曲だけでも。ですが、まあ今日、今日のトロピカル恋している紹介はここに押さえておき、3枚目のシングルドキドキ、失礼、3枚目のシングルラブ涙色について触れたいと思います。ラブ涙色はよく16ビート、それがハロプロだよっていう人たくさんいますけど、16ビートの曲の中でも抑制が効いて疾走感を失わず、そして何よりも松浦彩ちゃんのこのタイミングでしか、この時でしか多分表現できなかったみずみずしさであったり声であったり独特の新鮮さというところは、あの新鮮さというか独特の次のフェーズに移る時の輝きのような、でも儚いみたいな、すごいんです。それが込められている曲ですね。で、歌詞の世界は知ってる方はあると思うんですけども、もう失恋してしまう曲なんです。で、15歳の女の子を ついこの間まで楽しさ参加型だった女の子を失恋させんなよって思うんですけど、でもこれがね、つんくさんの魅力、本当にすごい。たかだかあれ、ドキドキラメールが4月発売で、ラブ涙色は9月発売なんですね、2001年の。このね、5ヶ月6ヶ月弱、ものすごい、もうありえない。今でもあの5ヶ月6ヶ月はすごく長く感じたような気がしています。そしてその松浦彩ちゃんがマジックを起こしていった歌い方、曲というところ、これは誰もがもう変えられない分かりきった魅力なんだと思いますけれども、まあその翌年にさらに、桃色片思いという、まあ桃色片思いは5枚目で、年末に100回のキスという曲がリリースされてるんですけれども、まあこれはもうご存知の方もいますが、この場所で、松浦彩ちゃんが最初に歌われた曲ね、もう語り尽くされてますね。でもまあ言いたいから言いますけど、でその彼女のヒストリーというのは、最初の何枚かはものすごく目まぐるしい、1枚たりとも同じ表情はありません。そしてこの年の2001年ですね、の年末にファーストキスというアルバムがリリースされておりまして、でこのアルバムも、このアルバムだけで必ず解説動画触れますけども、もうあのアルバムで1曲ずつ触れてもいいけど、僕が聴いてきたアイドルアルバム、アイドルソロアルバムの中で一番のナンバーワンの1枚です。この1枚につんくさんが気持ちを入れて書いた歌詞、つんくさんの女版歌謡ですよね。もうこれをどこまで楽しめるかといったら、まだ楽しめる。発売からなんと19年以上が経っていて、まだ楽しめる。まだ本当の意味じゃ分かっていないかもしれない。こういう凄さがありますね。もうビートルズであったり、もしかしたら例えは間違ってるかもしれないけど、ビリー・ジョエルとかボブ・デュランとかの名作に匹敵する、いやー僕にとってはもしかしたらそれ以上、そんなような作品であります。これは最初に言ったような楽曲、そしてアイドルというある一瞬でしか、先ほども言いましたけど、ラブ涙色の少し儚いのだけども、なんかちょっと早めに無理させてて結果ちょうどいいみたいな、あの不思議なんですけどね、そういうバランスを整えることができる目利きですよね、目利きの存在。それと何よりも言葉の力、そしてキャラクターを演じられる歌手の選び方というんですか、こういったところがものすごく顕著に出てきた作品、これが僕は2001年の松浦彩ちゃん、そして2002年となってますけど、
確か僕2001年の12月30日に購入したような気がするんですけど、ファーストキスというアルバムに出ている気がします。モーニング娘。とかメロン記念日、そしてその時言った太陽とシスコムーンとかがダメとも思ってませんし、とにかくそれほどそのタイミングでは理解していなかったんですね。なので少し言葉を間違えてしまっていることもあるかもしれませんけど、まあ松浦彩ちゃんのファーストキス聞いてほしいっていう話でございました。楽しい、音楽の話は楽しいし、ハロプロの曲の話は楽しいです。まあまたこの流れと言いますか、同じこと何回も言うかもしれないですけど、ちょっと編集を加えられる技術ができてきたらもう少しいいテンポでお届けできると思うので、しばらくの間はこのような話、発信みたいなのを続けていきたいと思っておりますので、お付き合いください。クニオでした。ありがとうございました。